左翔太郎役の和田正成と申します。フィリップ役の木津翼です。ダブルから始まって、でそれの続編っていうところで、はい、まあ、フート探偵が始まって、はい、まあ、漫画を読んでたんですけど、本当面白い作品だなっていう、あのダブルの世界が濃く描かれてるんで、これの舞台化すごく合うだろうなって思ってたんですけど、まさか自分が左翔太郎出れると思ってなかったんで、すごくあのファンとしてそれが舞台化されるっていうのが嬉しかったですし、左翔太郎でオファーが来た時は本当に光栄でしたね。はい、僕はあのオーディションからあの参加させていただいたんですけども、あの実際にこう役をつかむことができて、こうしてね今こうやってポスターまで貼っていただけて、なんかこう本当にやるんだなっていう、こう実感がひしひしと、湧いていく中で、やっぱりこのフート探偵というものをよりお客様に知っていただく、そして好きになっていただけるようにあの頑張らないといけないなというふうに思いました。いやもうこれはねもうあの誰しもが憧れることですよ。やっぱりもう自分自身もちっちゃい頃から本当にあの仮面ライダーっていうものにね救われてきた人生なので、なんか自分がこう変身って言ってることは想像できないんですけども、言うんだなとなんかこう実感はまだ湧かないですけども、そのベルトを実際そのあのビジュアル撮影の時につけさせていただいた時に、実際に当時ね使っていたベルトだったんですよ、うんうん、つけさせていただいたのは。だからちょっと欠けたりとかしてて、 あ何回も失敗したんだろうな、なんかそう思うと、あ俺も失敗していいんだなとかまあなんか、ね、これさちょっと俺らさあの映像だとさここだけ映す、見て刺すし何回失敗してもいいよ俺らむずいよマジでメモリ刺すのそれがめっちゃね、しかもねあの今回のそのダブルってね、やっぱりこうその狭いでキチキチなんですよ、あれメモリがぴったりなんですよね、ぴったり、はい、なんでちょっとあの2人でねあの鏡で お互いの目を見ながらこう入れれる練習とかねできたらいいなっていうふうに思いますし、はい、仮面ライダーとかすみません、これ1年かけて登る変身がうまくなるね、言いますね、僕たちはあの、はい、約1ヶ月1年分に相当する1ヶ月にしたいなと思いますね、はい、まあでもね、それこそベイルをやらせていただいた時の変身と今回全く多分違うあの感情で変身すると思うんですけど、やっぱ不思議な感覚になるんですよね、あの子供の時から当たり前に見てた変身ですけど、いざ自分が言ってなんか変な感じになるんですよ。現実なのかこれみたいな感じになるんで、まあなんかある意味その世界に入ってれば普通に言えることだと思うんで、和田正成としては言えないっす、ね、はい、なんか不思議な感覚になります。はい、まあベイルの時ってあの1回だけなんですよ、ちゃんと変身って言って変身したのは。それまではもうあの変身させられてたんで。そうですよね、そうそうそう、うわーってなってます、ね、そうそうそう、だから1回だけなんで、あん2回か2回になるのかな、2回か2回ですね、2回ぐらいになるんですけど、でもその、あの共演何回か舞台でしてた子がマサ変身してめっちゃ変な感じやったわって言ってました。いやそうっすよね、柔らかい変身ですね。そうですね、まあ自分で変身ポーズとかもあれ面白い、やっぱ自分でベイルって今まで変身してないこう役だったんで、自分で考えていいみたいな感じで自分が考えた。え、自分が考えた、自分で考えた。この切腹はそういうイメージでいきたいっていうのは、自分を殺すイメージでって自分が思ってる中で、アクション監督もそういう思いだったんで、じゃあもう切腹にしましょうっていうのと、あとそのカブトムシだったんで、そのこういうのとかをこう角を表現したり刺すっていうのは自分で考えていきました、まあ、シンプル、できるだけシンプルに慣れこなれてると、なんかあの役っぽくなかったんで、できるだけシンプルにっていうやってました。思い入れがあるほどやっぱ力強くなりますよね。すごかったですもん。よしそんなしてない俺は、まあ、わーわーね、いや面白い。なんせであの他の作品仮面ライダー全部そうなの、面白いのは面白いんですけど、なんかダブルってこれだけやっぱりフート探偵もそうですし続いてるっていうことは、やっぱりそれだけ魅力的な要素がたくさんあって、でそれこそメモリのそんなフォームが僕たちが変わるっていうところもそうですし、それによって能力も変わるっていうところはやっぱ見ててワクワクしますよね。それこそ今日じゃあ例えばじゃあ最後のジョーカーだけじゃなくて、うん、じゃあヒート使うのかメタル使うのかとか、なんかそういうなんかこう毎週何で倒すの、
で、多分推しフォームも出てくると思うんですよね。なんかそういうのもこうなんか今日推しフォームじゃなかったけどこのやっぱフォーム魅力的だよねみたいなのはダブルならではじゃないかなと思いますね。はい、まあ、バディモノっていうところはやっぱりこう欠かせない要素の一つなのかなっていうふうに思いますし、それがね、そのフート探偵で、まあ、改めてですけどもやっぱり仮面ライダーダブルっていうものに関してその放送自体は一回こうちゃんとしっかりあったじゃないですか、その完結っていうものが。そっからどう描くんだろう、うまいことこう漫画でね、ちゃんとしっかりこう昔のこともちゃんと描きながら描きながら進めていった時に、はあ、なんかこういう世界もあるのかとかってこう納得せざるを得ない、この説得力っていうものがそのフート探偵にすごいあったので、なんか仮面ライダーダブルっていうのはみんなが作った作品なんだろうなって思いましたね。愛されて、皆さんに愛されてきたからこそ今こうしてまたアニメ、漫画、舞台とあるんだろうなっていうふうに思いましたね。はい、いやそうですよ、本当にね、もういらっしゃいますからね、もうま、そしてね、君さんは、ゆうきさんも、ね、君さんもね、でもなんかそれでもね、あの実際あの君さんにもね、お会いした時に聞いたんですけど、本当に嬉しい。まあそうだよね、いやそりゃそうだよ、でも本当にもうすっごいキラキラしてるんで、俺も頑張るから明日盛り上げようなって言ってくれたんで、そんなでも本当当時ね、あの作品に出てた方が一緒にあのお芝居をしていただけるといいますか、その彩ってくれる、フート探偵も彩っていただけるっていうのはすごくありがたいお話ですよ。なんかもうありがたいお話なんですけど、キミさんから分かる翼な理由がと言っていただいたので、なんか嬉しかったですね。はい、だから当時を知ってる方じゃないですか、僕当時あの本当に中学生だったので、本当にまだ何もね、あの芸能活動もやらせていただいていない時だったので、なんかそういう風に言われて言っていただけて嬉しかったですし、なんかね、その当時を知ってる方だから出せるその世界というかワールドが絶対あると思うので、なんかそこにこうしっかり僕たちも応えていきたいなって思いますね。はい、なだぎさんはあの僕撮影で何年か前にご一緒させていただいて、本当に僕は個人的にすごいやっぱ一方的には知ってるし、もうその時からダブルのあ、神野だっていう嬉しさもあったんですけど、なんだろうな、なんかあ、出てくれるんだとは思いましたね。なんか本当ですよね。なんだろうな、こんな言い方あれだけど、昔やった役って避ける人って割とまあ多いとは思うんですけど、それでもやっぱなだぎさん、きみちゃんが出てくれるっていうのは、翼も言ってましたけど、当時のやっぱ風というか空気を知ってるっていうところは、このお二人の心強さ半端ないですね。はい、まあ、きみちゃんは僕はもう本当に信頼しかないんで、いや本当間違いないですね。あの、なんでも男です。なんでも男です。なんか本当にハッピーな男なんで、助かりますね。あの当時の雰囲気を知ってるっていうのをプラス舞台にいてくれたら助かる役者さんの一人です、君さんは。間違いないでございます。そうですね、ね、バンド、まさかのね、まさかのバンド、ね、ほぼ出てこないですよね、今回ね。多分最後オーロラになって多分ちょっと出てくるぐらいじゃないかなっていう。まあでもこれは本当にある意味なん見事って思うんじゃないですかね。その僕らも正直まだどうなるか分かってないんですけど、ね、あの仮面ライダーガイムの残月っていうののその舞台をやられてた毛利さんが今回も演出してくれるんですけど、そのノウハウが、舞台で仮面ライダーをやる時のノウハウがもうあるので、なんかそれでさっきおっしゃってたんですけど、あのその時のもちろん全てベストを出したけど反省点もあるから、それを今回生かしたいと。全部出したいって言ってましたね。でそれプラス今回で言うとバイクが出てくるっていう、バイクを今作ってくれてるみたいで、それも楽しみですね。まあ翔太郎は間違いなく乗るんで、はい、その時までに免許取れたらいいな。いや免許取れいいのよ。免許なかったらごめんなさい。舞台上では翔太郎としては免許持ってますけど、和田正也としてなかったらごめんなさい。はい、という感じです。自分はすごくヒーローに憧れていたんですけども、やっぱりこうして改めてヒーローになれると知った日から今まで、なんだろう、後悔をしたことがないというか、ワクワクしかしないですよ。だからこそやっぱりこういろんな人の思いを背負っているんだなっていう風に感じますし、この仮面ライダーダブルフート探偵
ていう作品が続いてきて、でザ・ステージということで舞台をやらせていただけるっていうのは、まあ、僕たちが証明しなきゃいけないヒーローのあり方というかがもうここに詰まってるんだなっていうふうに思いますので、今までやってきたことを全部もう吐き出してここで僕たちのヒーローを体現したいなというふうに思いますので、ぜひ劇場に来ていただければなと思います。よろしくお願いします。舞台って本当に2時間から3時間、まあものによりますけど、その瞬間その空間はもうみんなで一つなんですよね。もうある意味逃れられない、でもそれが魅力的なのが舞台なんですけど、まあこの期間本当に封筒探偵ザ・ステージの風がサンシャイン劇場とドラマシティに吹いてるんで、本当にその風を感じに来てほしいっていうのと、あとそうですね、あのこれなんかなんだろう、ベタですけど本当に皆様の心に新しい風を吹かせられるように僕たちは作品作りに挑みますので、劇場でお待ちしております。封筒探偵ザ・ステージお待ちしてます。